はい、実況させていただいております、スロックマンです。よろしくお願いいたします。今日はね、コナミアンティークス MSX コレクションウルトラパックね、やっていきたいと思いますね。セガサタン版ですね、こちらね。はい、いろんなゲームがね、30本これ入ってますね。はい、スカイジャガーズもやってみるかな。あ、戻っちゃったごめん。どんなゲームやったかな。あ、シューティングや。音楽ないんやこれ。つうかコナミで縦スクロールショーティングというのはね、珍しいかもしれないです。あんまりないような。あ、ツインビーしかないですよね。ツインビーとかクライシスフォースとかね、ぐらいしかわかんないですね。めっちゃシンプルやな。パウがある。パワーアップか、これ。あ、ちょっと待って。なんでこうなるかな、これ。なんで時間差でこれ寄ってくるかな。あ、死んだ。シンプルやな。めっちゃシンプルやな。なんとなくあのカプコンのバルガスみたいな感じですよね。それぐらいのシンプルさですね、これ。あ、ゲームが、はい。はい、大体わかりました。はい。これで終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube のチャンネル登録お願いします。これやってみたいと思います。スカイジャッカーですね。はい。あ、これ前やったか。これあれやんか。コナミのゲームやん。前やりましたね、これね。これ MSX 版とほとんど同じちゃうの、これ。終わった。同じですね、MSX 版とね。パウや、パウ。超シンプルですよ、これ。これ音楽ないんや。効果音だけや。まあ、実況の僕の声入るからいいんですけどね、その方がね。体当たりしてくるというね、とんでもない敵ですね、これ。これ自分で連打しなきゃいけないですからね。
まあね、シンプルでいいですけどね。あ、気持ちいいですね、今のね。1000点ですよ。こういう、これ、ボーナスステージか、今の。結構爽快感ありますね。あ、パウ来た、パウ。何これ。1000点か。お、アンダージェネシスみたいな、出てきた。ボスっぽいのが。今の一面クリアってことかな。めっちゃシンプルですね。いや、面白いですね。ちょっとまあシュールというかね、ちょっとシュールさありますけど、まあ、結構好きですよ、こういう感じのシンプルなシューティング。これ何？あれなんや。結構硬い敵や。何回か当てないと倒せないんや。うわ、めっちゃ弾打ってくるやん、こいつ。これほとんど MSX 版と同じような気するけどな。セガマスターシステム版も。この敵しかもあれですよ。ソーラーストライカーに出てくる敵とよく似てますよ。この鉄橋みたいなのね。こういう敵いますからね、ソーラーストライカーも。あ、来た。ボーナスステージみたいな。ボーナスステージですね、これ、おそらく。これで終わり？終わりですね。おっと危ねえ。今はちょっと危なかった。お、なんだこりゃ。結構進んでるね。なんか中ボスっぽい感じだったな、今の。あんまり無理して動かん方がいいな。危ね。ああ、やられた。でも、シュールというか、なんかシンプルというかね。ボーナスステージか。まだか。まだや。何これ。何これ。おお！めっちゃ弾撃ってくるやん、これ。あんなん避けられるかいな。これ倒せないんちゃうの、これ。倒せないやん。ここにおりゃいいのかな。ここっての、この間に、こうやって、こういうところにおれば。ここにおればいいんやね。撃ってくる、あれが、パターン決まってますね。うわ、終わった。ゲームオーバー。はい。
はい、シロックマンです。はい、また、過去のね、キャプチャーボードで撮った、実況が撮れてない動画ですね。はい、コメンタリー実況をやっていきたいと思います。はい、これはあれですね、MSX 版のスカイジャガーですかね。はい。シンプルなシューティングゲームです。これ、コナミですよね。はい。結構僕、こういうゲーム好きですからね。シンプルなシューティングゲームをね。これも、コナミのだいぶ初期の時ですね。1984年ですからね。なんかね、元カプコンの岡本良樹さんが言ってたんですけどね。この頃のね、コナミはね、なかなかね、優秀なゲームクリエイターがいなかったみたいで、なんか、岡本良樹さんと藤原徳郎さんっていうね、魔界村の生みの親の方、その方も元カプコンで元コナミなんですけど、その二人がね、辞めたら、コナミは倒産するんじゃないかと思ってたらしいです。それぐらい優秀なね、ゲームクリエイターがいなかったらしいんですよ。この当時ね、のコナミって、タイムパイロットがね、この当時ぐらいヒットしたんですけど、それはね、岡本良樹さんの作品で、だから、本当にね、その岡本良樹さんと藤原徳郎さんっていうのは、かなり優秀なゲームクリエイターだったらしいんで、それ以外の人はあんまりね、優秀な人いなかったらしいんですね。だからね、結局このままあんまりヒットを生み出せずにね、その二人が抜けることによって、コナミからね、カプコンの方にね、藤原徳郎さんと岡本良樹さんは退職されていってしまうので、この当時、85年とかだったかな。で、結局その後、コナミはおそらくね、倒産するんじゃないかと思ってたらしいんですけど、それが奇跡的にですね、グラディウスを作った方とかね、ツインビー作った方がね、まあ、あんまりこう優秀ではなかったプログラマーが意外なところでちょっとね、才能を発揮したってことで、グラディウスとツインビーがヒットしたことによって、コナミはね、なんとかね、続けることができるようになったみたいなね。なんかそういうエピソードはね、聞きました。はい。すごいなと思いましたね。この当時のコナミってね、大阪の豊中市のね、庄内っていうね、僕は昔大阪豊中市出身です。僕で、ね、出身なんですけど、まあ、そこからちょっと遠いんですけど、僕の家はね。大阪の豊中市の庄内というのは南の方なんですね。そこにあった会社らしいんですよね。小さい会社に過ぎなかったという、このコナミはね。ほんと小さいね、ビルの会社だったらしい。そこからコナミって始まってるんですね。今はもうね、コナミって言えばね、もうほんと有名なゲーム会社になりましたけど、最初の始まりはそうだったらしいんですよ。だからこれ、黎明期のコナミのね、作品としてはね、非常に、だからそういう時代もあったということをね、思い知らされますね。はい。でも十分これ面白いと僕は思いますけど、はい。かなりシンプルですけど、なんかまあ、ゼビウスみたいなね。あ、これで終わりかな？この動画。あ、これで終わりですね。はい。なんかもうコナミの歴史で語っただけで終わっちゃいましたけどね。はい。ご視聴ありがとうございました。